NA 自然吸気とは？ NA って何って思ったことありませんか？ディーラーや車雑誌で説明なしに出てくる言葉です。一言で言うと、ターボがついていないエンジンのことです。空気を無理に押し込まず、エンジン本来の力で走ります。NA だから遅いと思われがちですが、そういう意味ではありません。扱いやすさや運転の気持ちよさを重視したエンジンです。これを知ってるだけで、営業トークや雑誌の内容がわかりやすくなります。